にちは、カワポンです。今日は明治大学商学部の英語の傾向のご紹介をします。2019年から2021年の3年間の傾向になります。2022年度は夏以降に同期化にしようかと思います。まず本格的な記述問題はありませんが、長文の中で英単語を適切な形に変形させて記述させる問題があります。毎年8問になります。ここは過去問でしっかりと訓練が必要です。問題の傾向としては、問い1が文法の4択問題になります。基本的なレベルになりますので、基本を定着させて高得点を確保する必要があります。問い2は会話問題でしたが、2021年度は短めの長文になりました。問い3と問い4は長文になります。前後レベルが2体になりますので、ある程度の長文対空力を身につけておく必要があります。レベルはそこまで高くありません。長文のテーマにはあまり一貫性はありません。次にその他のデータを見てみましょう。まずはハイレベル英単語の数になります。ターゲットとシステム英単語に記載されていない英単語を中心に洗い出しておりますが、個人的な感覚で選んでいますので、絶対的な数値ではありません。2019年度は未算出ですが、数は少なめになります。毎年、15程度、あるかないかになります。ハイレベル英単語は、そこまで気にしなくてもいいでしょう。次に速読レベルになります。長文の相互数と、独自に算出した長文問題に割り当てることができる、目標時間を算出しています。それをもとに、1分あたりでどのくらいの個数を処理しなければならないのかを算出しています。これは問題を解く時間を含めた数字になります。また長文の個数は大まかなカウントになりますので、軽い参考程度にしてください。この1分あたりの処理個数は30語を超えたあたりからきつくなります。商学部は毎年30語を超えますので、速読レベルはきつめとなります。特に2020年度は41語となっていますので、かなりきつめになります。そしてとっておきたい最低目標ラインを算出しています。これも個人的な算出ですので、軽い参考程度にしてください。毎年ほぼ最低目標ラインは 75% 前後になります。比較的高めになりますので、高得点勝負になると思います。それではざっくりとですが、明治の商学部の英語のご紹介は以上になります。ありがとうございました。